クリスマスどうしようかな。迷い中。3公演あるからね。ね。23、24だから3日後なんだよね。早い。気づいたらもう3日後になっとった。残り10日？残り10日？そうか、もうそんな10日になったか。じゃあ私の格言もどうなるかの運命があと10日で決まるか。うん、そっちそっちか。意外と反応もらってて面白い。すごいでしょ。メンバーからめっちゃ言われる。あれは何って。メンバーから好評よ。うん、結構楽しみにしてるみたいです。なんか沖さんが最初罰ゲームかと思ったって自分から始めましたって。なんか始まったよね。罰ゲームじゃありません。明日はどうしようかな。
って思いついたことをね、やってんですよ。いいでしょう。どうしようかな。楽しみ。寒い。これはもう自分で温めれるんかな。自分で頑張れるか。こたつなかったらこれは温めれんよね。布団があったら温めれるけど、二つ。さっきはもう危なかった。ちょうどドラマ見てて、めちゃくちゃ最終回のクライマックスやったのに記憶がない。もう眠すぎて。もう記憶がありませんね。クライマックスだけ。あれ？と思った。でもよかった。意外と、なんだろう、暗くなるのが最近早いから、めっちゃ夜って思ってしまうんやけど、意外と夕方で、その分ね、一日が終わるのがなんかちょっと遅く感じてよかったです。
そうそう。なんかクリスマスの9時、今日からだけど、今日から始まったけど、なんかなんだっけ、ま、なんだっけ、待ち受け推し面待ち受け画像みたいなのがなんか20回したら届くらしい。1月ぐらいに届くらしい。自撮り。デイジータオル。自撮り待ち受け、なんとか出ない。なんかメンバー増えたけん、さらにさらにやね。でね、この前思ったんや、あ、そっかって。分けられてないけんね。私この前のやつしたもん。今全員33人だっけな。あ、46人だ。研究生ちゃん合わせて。すいません。ツアーの。ん？ツアーだっけ？なんかいつかの時に。34人やったんやけ、めっちゃ覚えやすと思ったけど、33になって、あれ今さらに、そっか、またそうだ、そう、全国ツアーしとる時はそうやったんよね。でちょうど48人ですってなって、それも覚えやすって思ったらまた変わったんや。今46人。ね、本当に48だとか言ったのに。ね、覚えやすかったよね。実際最初の方に疑問に思っとったことが本当になったのにな。めっちゃ最初48って書いてあるけんさ、48人おるんやと思ったら全然違った時にびっくりしたね。一番初め知った時ね。初心思い出したよ。あるある。48人おるんやと思ったら、
100人ぐらいおるみたいな。ね、そう、初見っていうか、そうそう、最初思ったよ。確かに。だから今は STU は46人だから、48人逆にいないね。まあ46人も回ってオチメンを探せてるのはすごいね。やっぱ珍しいよね、大人数っていうのは。うん、ね、そうだね。さっきちゃんとかこう一緒にステージに立ったり、交流が増えたらどんどんね、分かっていく。いつ一緒に出れるかな。こうコンサートだけじゃなく公演とかもね、出れたらいいけど。最近僕隊始まったし、どうかな。私が出る方が早いか。でも今8人だっけ。でやっとるけん、逆に私が覚えないかんかもね。逆に覚えな。それか16人バージョンに変えてもらうか。収穫ツアー懐かしいね。一瞬だった。最後の公演は特に。レイダウンが見たいの。そうやんの。なぜレイダウン。
でもセレウダンほぼほぼ端っこにおって座っとるだけやけどね。確か。ほぼ座った気がするんだけど、2番とかずっと座ってる。最後のサビだけなんかちょっと踊るけどみたいな。いや違う違う、そういう感じやった。時々ちょっとカーテンに隠れるっていうね、端っこにあるカーテンに隠れて全然見えんっていう。そう、暗いし。救急じゃありませんから。立ち位置です。立ち位置ですけど、だから結構その時はその座ってるからなんかみんなを見てた。メンバーを見てこんな感じなんだと思って。歌ってるなーみたいな。その後ちゃんと見よったよ、客席側の方も。その後ちゃんと見てました。世界観というものがあるんでね。感があるんですよ。でもね、レイダウンしてる時ね、なんか目があったらね、ちょっとなんかなんだろう、ふっみたいな人おったん。なんかやってるぜみたいな、ふっみたいな感じで、いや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 みたいな。笑うなって笑うなって時あった。そうよ、こっちもちゃんと世界観に入ってね。やってますんよ。パセリ、なんかさ、私この前さ、お話し会でさ、なんかお話し会で、オンライン話し会で私に来てくれた方が、あれ、さっき帽子かぶってなかったって言われて、帽子ってな、かぶってないですみたいな、えって言われ、かぶってたよねって言って、いやかぶってないですって、で終わったんですけど、そしたらその日パセリが帽子かぶってて、これって間違えてないの。そう、人違い、
人違いだったんだけど、そんな間違いある？そんな間違い、びっくりした。あ、違う、なんだっけ、帽子じゃなかった。なんかね、変わった感じだったんや。なんやったかな、なんかパちゃんが今日は何かになりますみたいな言った日、なんやったかな、今日は何かになりますみたいな言って、なんだったかな、いちご、いちごだったかな、なんかね、なんかになっとったで、そこでそれ見て私、あ、なんかあれ今日そういう日って思っとって、警察じゃないよ、警察の前、なんだかな、分かりやすかったん。そんな格好してる人パちゃんしかおらんかったと思って、その時言えんかったけどね、多分そうやろうなと思っとったん、その方には。あ、これや、いちご、いちご、いちごや、あ、いちご、いちごでなんか赤のベレー帽をかぶっとる、赤のベレー帽をかぶって、ベレー帽っていうか多分いちごのベレー帽かな、か何かかぶっとって、だけん、あ、なんかそう珍しいなーと思っとったけん、おもろ、それ思い出した今。そう、それで、あれさっきかぶってたのはって言われるだから、え？え？ってなって、何のこと？って、え、さっきかぶってたよねって、え、いや、かぶってません、え？ってなって、ブツって切んな面白すぎ面白すぎ、それパセリでしょって言えんかったちょっと区別がついてるのかできない、恥ずかしくなったね、そう、後でそうだっけ、え、でもそう、そうだよ、なかったことになってるあの時のことはなかったことになってる、私も言ってないし、うん、おもろい触れてない、ただ思ってたえ、でも年内ラストの話し会はなんでこんな配信でって感じだけど、話してないですよね、ちょっと面白くて言っちゃった皆さん気をつけてくださいそういったことが起きないように、
他に、他にね、いや今思い出したのはそれよ。また思い出すかも。また思い出すかもしれん。聞きたい、意外と聞きたい。そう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 。話しかえて面白いよ。そうそうそう。え？お互いえ？ってブツッて消えたけん。それもおもろいよね。お互い心の中ではまさかって思ったかもしれん。私は思ったからね、まさか。間違えてない。確かに。ああ。スタッフさんが強制的に秒数と思わせて。実はちょっと早く。全員が気まずかったってこと。スタッフさんも。感じました、優しさね。優しさか。気まずい胸キュンセリフはね、ちょっと思いつかんくなったよね。だから今格言を頑張ってるよ。あれ2024年からはちょっと変えるかも。昨日寝る前に思いついたんだけど2個ぐらい忘れたわ。その時さ、いや思い出すやろうと思うけど思い出せ。まさか間違えるとはね。格言はそうだね、なんかどうしよっかなって考えとる時っていうよりかは、何も考えてない時にパッて思いつく。
本当言葉って思いついた時が一番いい言葉だよね。後からねオマージュしてもねなんか違うんですよ。こういうことを書こうと思って次の日に書いたらなんか違うなってなる。こういうことじゃなくて、あでもその時書いて次の日見たらちょっと恥ずかしかったりするけどね。え今日12月20なの？やばいね。やばくない？なんか去年のこと思い出したらさ、なんかえ今日からだったっけな、イベント始まったの。なんかその時から1年後って思ったらなんか早いなと。去年分の年末を過ごしてないからなんか年末の久しぶり感が半端ない。私はね、そう私年末好きなんだよね。ゆっくりしようって感じが年末ゆっくりしようって感じが好き。年末年始のうん去年ね。でもなんかずっとあんなにこう共に過ごす年末もなかったからよかったよね。でもそうイベントでなんかね知ってくれた人とかもいらっしゃるからさ、まあ、よかったなと思います。あんなに確かに配信今から配信しますみたいな、今日はこの配信スケジュールでみたいな風にすることもねないからね。そうそうそう体力やばいね。星なくなった。しなくなった。すごい1年間でね。そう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 。カウントもなくなった。そっかそっか。確かにカウント間違いも見なくなったもん。51、52、53って。
ンタさん、私サンタさんね、高尾家のサンタさんはちょっとなんだろう、ちょっと違うんですよね。家庭によって違くない？高尾家のサンタさんはなんかあのなんだっけ、靴下とかなかった？なんか寝る前に靴下置いといたら靴下の中にみたいなとかじゃなくて、まあとりあえずなんか待つんよ、年末まで。年末まで待っとったらなんか来る。でもあんま覚えてない。悲しいことにあんまり覚えてないという。そう、誕生日プレゼントとは別だった。別だったっていうか、そうだよ、別だよ。だって違うじゃん。だって違うよ。いろいろ違うから。だって違うでしょ。サンタさんでしょ、クリスマスは。クリスマスはサンタさんだから。うん、この配信もしかしたらね、サンタさんが来る子も見てるかもしれないから。私は来なくなりましたけど、ね、早く早く寝るんだね。早く寝て靴下用意して。でも靴下用意するの可愛いよね。なんだろう、なんかなんかの時にこう寝て、なんかなんだろうな、こうみんなで集まってる時に靴下を用意してて、でみんなが寝た後に、なんかここに置いとるけんさ、カサカサカサって聞こえたんよ。カサカサカサって音がして、ん？って起きたらなんか足が見えて、でも誰だろうと思って、あれがサンタさんかな。あれがサンタさんかな。なんかビニールに入ってる。一瞬それ覚えてるかも。めっちゃちっちゃい頃ね。ん？って思った。わかんないからね、その時はね。そう、一回ね、
ゲームソフトをお願いしてた時に、それがねベランダのね室外機のね上に置いてあって、そのまま、袋とか、なんかこのプレゼント袋とかじゃなくてポンって置いちゃったん、綺麗に3つ置いてって、これはプレゼントなのか本当のプレゼントなのかって思いながら見たら、自分が欲しかったやつだったから、おーみたいなだけ分からん、そう一瞬これは気づいてよかったのか気づいてよかったのか気づかない方がよかったのかって一瞬考えたい。これって思ったけど、まあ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 って、置き配その頃からもう置き配ちょうどなんかね、そうめっちゃお兄やんが家中探し回っててで、なんかお母やんがあるわけないじゃんみたいなこと言って、で最終的にお兄やんがこうベランダこう見探して、でお母やんがあるわけないって言って、そしたらん何これってなって見たら、これってだからそれ見て私は一瞬ん？これって気づいてよかったかっこはてなってなったけど、でも気づいてしまった側にはもう無理よね。だけどとりあえずやったーみたいな。やったー。分からんかったあれは結局。どうだったんだろうね。でも隠すために置く？わざわざ。いや分からんな。どっちか。でもその後は多分その次の年からあのね。次の年からは。そう、サンタさんは来なくなりました。確かサンタさんじゃなくてお年玉をくれる人になりましたお年玉をくれる人が来ます。なんか聞かれたんよ、お父やんに、どっちがいいってサンタさんが来るかお年玉おじさんが来るかって言われて、そしたらお兄やんがお年玉おじさんがいいって言ったから、もうお兄やんが言うことには逆らえないから、じゃあそれでってなった何それって感じやん。その頃からない。どっちもっていうのはなかったよねどっちもダメだった。そうそう、まあ、でもサンタさん分の何かはあったかもしれん、そのお年玉の方にう
もう今はどちらもいません。そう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 、もうそうなんや、もう怪しんでしまっては、ね、来ないよ。もうだけ信じる方がいい。え、サンタさんいる？ここに。ここに見てるってこと？ここにサンタさんいる？サンタさんはいるよ。信じてる人。そういう方だ。いるよ。いる。え、でも本当に来るよね。なんかね、本当に来るっぽいよ。このショールームにサンタの格好サンタさんがサンタさんが本当に来るみたいな。分からん、いつか来るかも。もう来んかな。ね、来てほしい。でもこのもっとクリスマスの感じを出さな来んかも。25日までにね、花火、あ、去年花火くれたっけ、なんだっけ、なんだっけ、なんかね、当たったんよ、夏祭りのなんか景品が当たったんよ。欲しいな。今年のクリスマスツリーはこの花束だよ。可愛いでしょ。あ、私か、クリスマス私か。私でした。なったことあります。まさかツリーになるとは。なかなかないよね。明日は寒波か。気をつけようね。
出た。でもね、外でね、駅入ったらね、白かったよ。知っとった。皆さんご存知。3日後か。ちょっとから消しかな。あはは。喉、あ、喉全然大丈夫です。1ヶ月前だっけかね、調子悪かったけど。今日何歌おうかな。なるほど、なるほど。そうなんだ。
をする心。僕だけの時間だ、もう誰も眠ってしまうがいい。本当の自分でいられて息ができる。太陽が昇った大地には光と影ができてしまって、その境目に立たされた時に息が止まる。君と巡り合って僕は楽になった。普通に息を吸って普通に吐いている。君を好きになって肩の力が抜けた。僕は僕のままで変わらなくていいんだ。好きだ好きだ、声に出してみる。君が君が好きだ。星空をずっと眺めてると、そう眠るタイミングを失う。目を閉じるのが足りなくて息ができない。きっと世の中にはたくさんの見るべきものが存在していて、僕はもっと外に目を向けて息をしよう。ああ明日になればもう一度生まれ変われる。昨日までの自分のことなんてもう忘れてしまっていいんだ。息の仕方変えよう。君に教えられた新しい世界よ。思っていたよりも人生は楽しい。君に気づかされた孤独ではないこと。そう僕が勝手に背中向けてただけ。好きだ生きることは呼吸すること。急がないでゆっくりでいい。他の人と比べないで吸って吐いて自分のペースで。誰か好きになると知らぬ間に微笑む。思い浮かべるたび幸せな気持ちに。君と巡り合って僕は楽になった。普通に息を吸って普通に吐いている。君を好きになって肩の力が抜けた。僕は僕のままで
なくていいんだ。好きだ好きだ声に出してみる。君が君が好きだ。いろいろ撮ってみよう。
唇から唇へと愛が伝わった。夏の傷はずっと残る。鏡のその中に映ってる。今も胸がキュンとするよ。心のこの足跡後悔していないわ。ボイトレみたいだった。Baby, baby, baby, 振り向いてくれ。誰かに向けてるその視線、僕の脳奥にも気づいて。愛しさの答えが欲しい。 I love you, baby, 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 微笑んでくれ。僕を虜にした唇、君を独占させてよ。せめて夢の中で。キスの前で目が覚めた。その先はお預けさ。いつも同じいいとこで僕だけ一人取り残される。恋はあと少しで届きそうなのに逃げてしまうから、追いかけたくなるんだ。I love you, baby, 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 僕のアイドル、キラキラ眩しい存在さ。君と出会えた奇跡に生きているその意味知った。 I love you, baby, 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 抱きしめたいよ。真夏の日差しを浴びながら、まるで恋人みたい目の中で。誰もいぬ場にいても手には入らない。僕だけの秘密、悩みでハートを狙え。あるぜ baby baby baby、 ささやきたいよ。どこかの木陰で寝そべって、まるでコマーシャルみたいに絶対夢以外で。I love you, baby, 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 振り向いてくれ。誰かに向けてるその視線、僕の脳奥にも気づいて。愛しさの答えが欲しい。 I love you, baby, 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 微笑んでくれ。僕を虜にした唇、君を独占させてよ。せめて夢の中で。はい、
しようかな。やってみよう。心が満たされて優しい気持ちになるよ。ああ真夏の夜はそう恋の放射熱。ああまた昼間のキスが唇の上に残るよ。遠い花火見えないのに音だけ聞こえる。胸の奥に打ち上がったあなたのすべて。愛しい抱きしめられたら一瞬で燃えて灰になってしまうよ。このまま私が消えたってそれでも構わない。あなたに触れずに化石になるよりいっそ。
私のすべて両手で抱きしめられたら、一瞬で燃えて灰になってしまうよこのまま。私が消えたってそれでも構わない、あなたに触れずに化石になるよりいっそ。なんか地声で歌えるからいいね。今の曲は。始めた雪が風に運ばれて、ジグソーパズルみたいにガラス窓を埋める。メリロからジングルベルが何度な僕はそのたびに何度キスしただろう。ノエルの夜は言葉はいらない、見つめ合うだけでいい、心をつなぎ一緒にいれば誰よりも愛しい。買ってきたケーキを半分切り分けて、君が僕にくれたひらぎの飾り、世界中の恋人たちが同時にキスしながら、交換したプレゼントは愛の答え合わせ。ノエルの夜は素直に特別さ、キャンドルの火に照らされながら抱き合って眠るを。遠い空の下に聞こえるかすかな教会の鐘の音、ずっと鳴り響けと願った僕らは永遠になる。ノエルの夜は
葉はいらない、見つめ合うだけでいい、心をつなぎ一緒にいれば誰よりも愛しい。めっちゃ手が冷たい。今年の夏は暑くなるって気象予報士が言ってた。髪を短くしようかな、君がうなじを見せる。手を伸ばせば届く距離に僕たちはいつもいる。近すぎる関係じゃ恋は始まらないよ。君とどこかへ行きたいんだ、ここじゃないもうどこ。日常から脱出しよう、線路は続いて止まりがけは叱られるかな、僕の知らない君を見たい。窓の外の空はいつも今日と明日違う色だ。君が可愛いと言っていた細色いのパジャマを買おう。手と手つなぎ目を閉じれば同じ夢見れるかな。夜明けまで喋るのも恋の形の日「君とどこかへ旅したいんだ」「言ったことがない果てまで地平線の向こう側に」「ドラマティックな星が待ってる」「電車よ連れてって初めて」今年の夏、友達
恋人への大人急行君とどこかへ行きたいんだここじゃないもっと遠くまで日常から脱出しよう線路は続いている止まりがけは叱られるから僕の知らない君を見たい窓の外の空はいつも今日と明日違う色だ新しい一曲だ。しくねなんか。少しだけ開いてた窓から紛れ込んだもん白ちゃん授業中教室の壁を自由にひらひら飛んでるあんな風に君のそばに行きたいそれが僕と気づかれないように初恋はバタフライ捕まえないで君は僕のフラワー切ないねバタフライここにいるのに僕は何も言えないで君は前を向いているポニーテールそこに止まったら甘いシャンプーの香りかな心と体まるで幽体離脱僕はここから君を見てる初恋はバタフライ邪魔してるけど僕を外に出さないでもう少しバタフライそば
切ないねバタフライ、ここにいるのに愛は遠い、初恋はバタフライ、邪魔してるけど僕を外に出さないで、もう少しバタフライ、そばにいさせて、君が大好きなんだ。ぶっ倒れるまで歌おう。最初に聞くならどんな歌がいい、どれがいい曲選んでみろ、周りの気は関係ない、ただ本当に聞きたいもの、ああこれからの人生をどうスタートするか、まだまだ何も考えてない、理由なんかなくていい、盛り上がるならそれにしよう、僕は突破するよ、どんな曲だって任せとけ、ぶっ倒れるまで全力出しのこの言わずについてこい、途中退場を認めない、全て捧げ命をかけるんだ、叫び続けろよ、ぶっ倒れるまで全力だ、腕を振り上げるオーディエンス、こんな青春あったこと、いつの日か伝説として語られる、ちゃんと見届けるよ、今夜くらい踊りに来る、おおー最後に聞くならどんな歌がいい、たった一曲選んでみろ、みんなにいろいろ言われたって、自分が良けりゃ最高だ、一度の人生をどう締めくくればいい、誰も答えが出せないんだよ、正解なんてありゃしない、先のことなんか知るもんか、僕なら大丈夫、魂込めて歌いたい、心臓止まるまでやめないぞ、物好きなやつついてこい、ノリが悪けりゃ帰りなよ、嫌なことはこの場に捨ててゆけ、ゴミのようなもの、愛に対するこっちの愛だ、心臓止まるまでやめないぞ、足を踏み鳴らせ仲間たち思い出すたび輝いて見えるんだ、もっと爆発しろこれをこれやばい倒れるまで全力だ、しのぶの言わずについてこい、途中退場を認めない、全て捧げ命をかけるんだ、叫び続けろよ、足に対する礼儀じゃないか、ぶっ倒れるまで全力だ、腕を振り上げるオーディエンス、こんな青春あったこと、いつの日か伝説として語られる、ちゃんと見届けろよ、
これやばい、これやばい、声のなんか声帯の切り替えがむずい。でも好きよ。でも好きよ。これなんだっけ？これ聞いたことあるな。忘れた忘れた。
好きなんだ、君が好きなんだ。初めて会った時から記憶の中の誰よりハッとして強く惹かれた。好きなんだ、君が好きなんだ。今までずっと隠してた。今日こそは立ち上がって告白しようか。ファイナリー、君が好きなんだ。ずっと好きだったんだ。好きなんだ、君が好きなんだ。ファイナリー、君に伝えよう。あ、ここでファイナリー。円熟だ。あれ途中おかしくなった。声の使い分けがまだ分かりませんね。難しいな。そう、挑戦してる。ときめきぶつかり星ができました。星座になれない孤独な星。それでもそれでも君に会うたびに輝き強まり夜を照らす。見つめているだけ、それだけでいい。それなのに感情は秋を急ぐ。そうだこの恋魔法ロバースタリスク。手のひらサイズの小さな恋。ずっと遠くに感じる君の笑顔。このまま届かなくていい。流れ星が君を奪う。銀河の彼方まで一人でずっと。好きって言ってた漫画を読んでもそれすら言えない弱気な星。君の幸せは近くにある。私じゃない、誰かとの明るい道。もしかしてそうだわかった。君は星愛の空。まばゆさ目を細めてしまう。きっと交わらない。君と私の星はそれぞれ瞬いている。明日君と話すことをぐるぐる考える。一人の夜。
11月の夜空にぎわう冬に向けきらめきは強く、誰かの恋で星は作られ、切なさで夜が光る。好きだよなんて言えないアスタリスク、誰にも気づかれないように、そうだこの恋魔法のアスタリスク、手のひらサイズの小さな恋、この恋はもう大きくなれないけど、今だけ大事にさせて、あの子好きな君が好きだ、星くずに混ざって思っているバラバラ、何歌おうかな。いっぱいあるな。濃い系の曲、君が何かを言いかけて、電車が過ぎる高架線、動く唇読んでみたけど、イエスかノーか。河川敷の野球場でボールを打った金属音、たまり込んだ僕らのとこへ飛んでくればいい。一歩目を踏み出してみなけりゃ何も始まらないよ。頭の中で
答えを出すな。恋をするのはいけないことか。僕の両手に飛び込めよ。若すぎるそれだけで大人に邪魔をさせない。恋をするのはいけないことか。君の気持ちは分かってる。感情を隠したら制服を着たマネキンだ。冬型の気合配置に心が冷え込みそうだよ。自販機の缶コーヒー君の手にあげる。卒業を待ってみたところで何も変わらないだろう。今しかできないチョイスもあるさ。どんな自分を守ってるのか。純情の壁壊すんだ。汚れなきものなんて大人が求める幻想。どんな自分を守ってるのか。僕は本気で好きなんだ。その意志はどこにある。制服を着たマネキンよ。できないんじゃない、やってないだけさ。未来の扉そこにあるのに。僕は何度も誘う。生まれ変わるのは君だ。僕に任せろ。恋をするのはいけないことか。僕の両手に飛び込めよ。若すぎるそれだけで大人に邪魔をさせない。恋をするのはいけないことか。君の気持ちは分かってる。感情を隠したら制服を着たマネキンだ。制服を着たマネキンだ。じゃあ次が最後になります。何にしようかな。やっぱり最新シングルですかね。最後は そこをなんとか。
美しい黄昏の海よ、砂浜に佇む自分が辛くなる。大人になれなくて心が縮んでく。うなずいたことまで受け入れられないんだ。目を合わさず生きてゆく術を手に入れてしまったずるさのせい。素直になれば間に合うのかな。君は何を後悔するのか。今来た道何度も振り向いた。思い悩み出した答え、なぜ今でも引っかかる。あの判断あれでよかったのか。誰もみんな人生後悔だらけ。何を引き換えにして自由を手に入れた。夢を見なくなった。自分が好きじゃない感情なんて忘れてしまった。全てが人ごとに見えてくる。本気になっちゃ損をするだけ。君はどんな後悔しそうなの。今からでもやり直せるだろう。たとえ何度失敗しても、そうさ誰も気づいてない。過去は過去だ、変えられやしない。今度こそは絶対後悔するな。日がまた昇ってくるみたいに過ぎ去った暗闇なんか消えてしまう。僕は君と後悔しない。やりたいことをやっているから。君は何を後悔するのか。今来た道何度も振り向く。出した答え、なぜ今でも引っかかる。あの判断あれでよかったのか。誰もみんな人生後悔だらけ。ギリギリ。ありがとうございました。わーい。ありがとうございました。すいません。後悔だらけ。というわけで終わります。全然変わったかね。もはやもう歌の練習に近いカラオケ配信ありがとうございました。
練習風景そう練習してた。うん、ね、分かった、練習します。また練習しますね。クリスマスライブまでにまた練習するかも。声って難しいな。でも自分が歌いにくかった曲がさ、歌えたらさ、いいよね。なんか声の出し方がさ、サボったらさ、本当にサボった感じになるんだなって思うサボらないこと頑張ろう。サボったらすぐわかる。そう、私さ、声がさ、ハスキーっていうかちょっとかすれとるけんさ、このかすれを取りたいんだよね、できたら。そう、歌うときなんかそう、まあ分からんけど、わかんない、なんか3人4人で歌ったら中和して私が歌ってるかわからないみたいななっちゃうんですよねそれでもいいかな。そう、中和してる私。さっきは時々かすれが取れる声で歌ったら結構ちょっときつい。最近練習してるの。練習してる。確かにね。自分の声で確かにできたらいいけど、
抱きしめられたらは地声で歌った。1サビだけちょっと違う声で歌って、でも違うなと思って2番から持ち声にした。天使の尻尾やったら可愛く歌う。地声じゃない声で歌う。キルキル。で、今はそう思っとるけど、わからん。ワルキーはキレキレで歌ってる。キャキャキャってキャって歌える。あ、声出せるかな、喋るとき。こんにちは。こんばんは。こんばんは。高橋さやかです。こっちの声の方がいいですか？ちょっといじってる人いるんだけど、あれ何じゃ変わった。分からなくなった。ははっ、高尾さやかです。この声を続けているとちょっときつい。ちょっときついです。ふん。無理してます。声的にきついです。声的にきつい。でもあれこの声、この声でも。この声でもかすれ
ますよ、地声に。地声に戻れますけど、ちょっとやってみるっていう。ちょっとかすれてるよね。声帯声帯がなんか戻ったらさ、めっちゃさ声低い人みたいになるんだけど、なんかやだな。なんかやだ、なんかすごい低い声が低くなったこっちが地声私こんな声低かった？こんなに声低かったんだ。この声ならできる。低くない？やめて、そのやめてくれ、やめてくれ。あれ、じゃああんまりこの特訓あんまり意味ないかもしれない。え、そう、特訓、特訓っていうか、そう、ちゃん、そう、あの、ちゃんと、なんかあるんよなんかこう、ちゃんと綺麗に声が出る方法があるんですよ。それを練習してんの。今の謎の声の、あの、特訓はないただちょっと今のは自分ができる一番高い声を言ってみた。ボイトレ、ボイトレ、ボイトレだったら、そう、どの声がいいんだろうね。あ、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 この声だ。あ、この声が出せるようになりたい。低い、一番低い声。お、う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 、てか全然変わったずっとなんか秘密。
続けろよ。マジに対する礼儀じゃないか。そう、そのね、特訓をね、しとったんや、今日。自分の成果は、そうだな、ちょっとわかった。ちょっとわかりました。まあすぐわかるもんじゃない。なんかさ、そう、声にさ、いろいろあるらしい。ミックスボイスっていうのかな、なんかいろいろあるらしくて、あ、そう、裏声と地声があって、それを使い分けてる。それがどっちも入ったミックスもあるんだって。裏声と地声の切り替えが早い人すごい。だけ、音楽番組とか見たらさ、みんなうまいからさ、すごいなって。どっから声出てるんだろうみたいな。プロや。そろそろ読もうかな。いつかって書く。読みますか。あ、そういうことか。なるほどね。今買った。ミッドナイトシュガーさん、ミツルンさん、バリーさん、マイセンさん、F 渋谷さん、カタムツリさん、サトケンさん、コッペさん、タニーさん、キチネさん、
犬ちゃん、つりけんさん、もてきさん、ふじぽんさん、せいやんさん、まるともちゃん、しんじさん、あおいとりさん、なんばのひさとさん、ロックオンさん、オーサムさん、まささん、ほたてさま、へんせいふうさん、けんたろうちゃん、ゆうきさん、台湾のこうさん、立花はやとさん、こたろうさん、たかぞうさん、らくらくさん、はやりんごさん、ねこのおかずさん、ななうさん、ありがとうございます。ありがとう。バイバーイ。ゆっくり休もう。バイバーイ。